夕焼けベリーの収穫は日が昇る前、いちごの果肉がぎゅっと締まる気温が低い朝に行われます。こちらが夕焼けベリーのハウスです。これ作ってるんですか？どうぞ。甘くていい香りがしますね。福島市で夕焼けベリーを生産する農家の片平聡さんです。今年は苗が育つ8月から9月にかけて暑い日が続き管理が大変でしたが、順調に生育してくれたといいます。夕焼けベリーは開発に10年をかけた県のオリジナル品種、県産いちごの9割を占める代表品種とちおとめと比べて大粒で甘みや香りが強く酸味が少ないのが特徴です。現在夕焼けベリーを生産する農家は福島市や伊達市などでおよそ80戸。今シーズンの生産量は昨シーズンを大きく上回る90トンを見込んでいて、県は福島を代表するいちごとして売り出していきます。昨年から本当にすごい期待されている品種なので、その期待に応えられるように、特に多くの人に食べてもらえるような品質で作っていけたらなというふうに思っております。一粒一粒大きさや輝きなども選別して出荷される夕焼けベリー、福島市の道の駅や JA の直売所などで販売されています。